こんにちは、坊主です。今日は、シビックタイプ R ユーロのちょっとした紹介をしたいと思います。前回投稿した定峰峠を走った動画なんですが、ダッシュボード上にカメラを置いていたので結構白飛びがひどかったんですね。それで今日はちょっとダッシュボードの上と助手席側のガラスにカメラを設置しました。こっちが助手席のガラスに貼り付けたカメラで、こっちがダッシュボードの上に置いてあるカメラです。違いはどうでしょうか。今日も比較的晴れているので、ダッシュボードの上にカメラを置いていると結構白飛びしていると思うんですね。今後もっと改善の余地があると思うので、いろいろ試していきたいと思います。タイプ R ユーロを選ぶ際のポイントなんですが、この車は、持病というものがあります。まず一番見られるのが、ダッシュボードにある、センターにあるですね、デジタルのインフォメーションディスプレイというんでしょうかね。ちょっと正確な名称は字幕で出しますが、これの文字掛けが多く見られます。文字掛けがあれば、販売店が、納車時に交換してくれると思うんですけど、交換してくれないという場合は、交渉してみてもいいかもしれませんね。次は、左のドアミラーの格納ができないということです。もちろん格納できないようであれば、納車時に修理してもらった方がいいと思います。次は、左のフロント周りからハンドルを切るとパキッという音がする車があります。これはグリス切れと言われているんですが、グリスアップすると治ったりするんですね。特に音が鳴っているからといって、大きな不具合があるわけではないんですが、気になる場合は、購入時に確認してみてもいいんですが、この音を確認するのには、エンジンをかけてハンドルを回さなくちゃいけないんです。これはタイヤが削れるので、やっていいですかと販売店の方に聞いても、いいですよというショップはあんまないと思うんで、これは乗ってみなくちゃわからないことだと思います。なのでこれはなったらしょうがないと思うしかないのかもしれませんね。最後にもう一つは、雨漏りです。この車種だけではなくて、同年代のフィットも結構雨漏りがあるんですね。リアゲートを開いて、天井とサイドのパネルのつなぎ目のところに、溶接が不十分なのかわからないんですが、設計不良とも言われていますけど、そこにクラックが入って雨漏りを起こしてしまうんですね。そこも要注意なんですが、雨漏りがしているかなっていうのは、雨が降ってみないとわからないことなので、マット類なんかを外してみて、水が垂れた形跡がないかとか、ちょっと湿っていないかとか、そういうのを確認して、雨漏りが起きていないかどうか見てみるのもいいと思います。ちなみになんですが、私が買ったタイプ R ユーロは雨漏りが起きていた車両だったようで、すでに雨漏り対策として、コーキングがされていました。
そういう車両はもうしっかりと修理がされているので、今後雨漏りが起きる可能性は少ないとは思うんですが、一度雨漏りが起きているので、当分は定期的な点検が必要になると思います。今挙げた4つが、タイプ R ユーロを購入するときに、よく確認しておいた方がいいポイントだと思います。その他の不具合も結構あるんですけど、そんなものは走ってみないとわからないことなので、最低限中古車を買う上で見なくてはいけないことがあると思うんですが、その最低限のチェックをすれば、とりあえず問題のない車が手に入ると思います。あとは、保証が充実しているところで購入することですね。保証が充実していても確実に保証で直してくれるかどうかというのも重要なので、できれば信用、絶対ではないんですが、ディーラー系の方が、アフターフォローは比較的しっかりしていると思います。専門店の方が、専門の知識は持っているんですが、ディーラーで買った方が、安心はできますよね。ちなみに私はディーラーで購入しています。では早速、紹介していきたいと思います。まずは横からの見た感じですね。日本車にはない独特なデザインですよね。卵のようなテントウムシって言われたこともありますね。フロント周りから A ピラーにかけてすごく滑らかになってますよね。はい、次は足回りです。ホイールは18インチで、タイヤは225の4018です。ブレーキは片押しの2ポットですね。タイプ R ユーロはキャリパーが専用のものになっています。このようにキャリパーにタイプ R と文字があるんですね。とてもかっこいいですよね。ただちょっとタイヤが大きいかなと思いますね。17インチぐらいがちょうどいいんじゃないかなと思います。実は私が購入したタイプ R ユーロなんですが、買って3ヶ月ぐらいでキャリパーがロックしてしまいました。フロントがロックしたんですが、リアもロック仕掛けのような状態だったんですね。なので、そこは保証でキャリパー、ローター、ブレーキパッド、この3点4つ4本すべて新品に変えていただきました。なので足回り、ブレーキ周りはすべて新品です。リアホイールもフロント同様に2254018なので4本通しのサイズですね。リアはキャリパーが片押しのワンポットですね。こちらも同様に17インチだったらもうちょっといいのかなと思いますね。でタイヤはディレッツァの DZ101 というのを入っています。これは、アジアンタイヤなんですが、ディレッツァダンロップのタイヤですね。4本で4万円しないので、街乗り程度だったらすごくコスパの高いタイヤではないでしょうか。はい、次はリア周りです。マフラーは、2本出しになっています。出口が、デルタ系になっていてすごくかっこよく見えるんですが、実は中にパイプがあるんですね。見えるかな。
ちょっと見えないかもしれないですね、映像だと。非常にノーマルでもいい音がします。後ほど排気音は聞いていただきたいと思います。それでバンパーの下の方にメッシュのようなものがあるのがわかると思うんですが、これメッシュじゃないんですよね。ダミーのメッシュのようなものですね。これが非常にめんどくさくてですね、洗車の時すごく水が溜まるんですよ。なので、できればメッシュが良かったなと思うところですね。ここだけはすごく洗車をしていてイライラするところですね。それでウィングは、ノーマルのものではなくて無限のリアスポイラーを後からつけました。はい、リアゲートを開けてみました。私キャンプをするので常にキャンプ用品がこんな風に乱雑に置いてあるんですが、結構物が入るんですよね。これが未だに何の役目があるのかわからないんですが、ちょっと取ってみましょうか。ここに引っかかってるだけなんですね。ここです。それで取れちゃいます。とても広いんですよ。シートを倒せばちょっとこっちはシートベルトが引っかかって倒れなかったんですが、あとは前のシートに引っかかってますね。フラットにすればゴルフバッグ2つは余裕で入るんじゃないですかね。かなり広いですよ。でこちらにジャッキと、あと三角の危険を知らせるやつですね。それでこっちにパンク修理セットがあります。それで先ほどもお話ししたんですが、タイプ R ユーロの弱点の一つ、雨漏りの箇所ですね。それがここです。ここわかりますか？コーキングが後から打ってあるんですね。でこことあとここもコーキングし直してあります。でここにもなんかコーキングのようなものがした跡がありますね。雨漏りしたんでしょうね。一応対策がしてあるので今後漏れてくるかどうかなんですが、定期的に見ておかないといけないところですね。でリアゲートのこのダンパーなんですが、結構抜けているものが多いようですね。もう発売してから10年経つ車なので、リアゲートの開きが悪いなと思った場合は交換してもいいかもしれません。多分これはパチッとはまっているだけなので簡単に交換することができると思います。はい、次は給油口です。給油口もちょっと気になる点がありまして、この紐ですね、これ切れてる車両が多いです。買う時にこれ切れてたら交換してと交渉してもいいところだと思います。それで蓋をするんですが、これアルミかと思ったらプラスチックです。後期型になるとこれがメッキのものに変わるんですが、前期より、これ前期ですね、後期のやつの方がちょっとかっこいいですよ。
それとでドアノブのここもプラでできているんですけど、ここも後期のものはメッキになってます。はい、じゃあ内装を見ていきます。これ結構開けない方がいるんですけど、普通というか、多くの車のドアってこれを引きますよね。これを握るんですよ。こうやって結構開けられない方多いんですよ。これやっぱドアが重いですね。ずっしりしてます。ここは布になっています。で窓ガラスは、運転席、助手席ともにオートですね。助手席がオートって結構珍しいですよね。運転席周りですね。ハンドル周りもとてもかっこいいデザインですよね。それで、スカーフプレートがついているんですが、ここにタイプ R って書いてありますね。本当はここシルバーなんですけど、もちろん新車時は保護フィルムが貼ってあって、そのまま剥がさない人が多いと思うんですよ。なので結構これみんな黄色くしちゃってるんですよね。これもちょっと剥がしてみようかなと思ったんですけど、一応シルバーっぽくは出るんですけど、ここまで来たんでこのままで行こうと思います。でペダル周りです。で最初からアルミペダルになっていて、アクセルはオルガンタイプですね。でここに急行とボンネット開けるノブがあります。シートは、ホンダが開発したって言われてますよね。レカラとかではなくホンダ開発のセミバケと言っていいんでしょうかね。シートです。タイプ R のロゴが入っていて結構かっこいいと思います。でここが結構問題なシートベルトの位置です。ここがかなり遠いので、こういうシートベルトガイドを私は取り付けています。そうするとこれ引っかかるので毎回腕を伸ばさなくて良くなります。これはブログで記事をまとめているので、良ければ読んでみてください。ステッチもねこうやって合ってるんですよ。こっちはちょっと合ってないですけどね、2本と1本ですけど、こっち1本にしてくれたらよかったですよね。じゃあリアのシートに行ってみたいと思います。このシートベルトはボタンで止まってるだけなので簡単に外すことができます。それでここのレバーを上げるとこんな感じで動いてくれます。すごく広いですよね。どうでしょう。ちょっと助手席の方に座ってみましょうか。こんな感じで握り拳2個半ぐらいありますね。結構座り心地もいいですし、かなり広いです。本当に私は後ろに乗ったことがないんですけど、家族からは乗り心地が悪いけどシートはいいとよくわからないことを言われるんですよね。ここはスピーカーになっていてドリンクホルダー、ここは布が貼ってありますね。ほとんど
未使用ですよね。シートは全然座った形跡とかがありません。そしたら、初めて見ましたね。こんな風になってるんですね。はい、運転席に座ってみました。シートは本当いいと思いますよ。これ座り心地いいですし、硬さも程よくてホールドもいいんですよね。ちょっとももの横のこれですね、これが少し低いかなと感じるんですが、乗り降りすることを考えるとこれぐらいがちょうどいいのかもしれません。それではエンジンをかけてみたいと思います。ここでちょっとホンダの面白いところなんですけど、キーがあるのにボタンがあります。キーをひねってからクラッチを踏んでエンジンスタートです。室内からでも結構いい音聞こえますよね。タイプ R ユーロはノーマルのマフラーでも結構いい音さしてくれますよ。で、下の部ですね。ここに小物入れがあります。で、今は珍しいシガーソケットですよ。今ついてる車ないですよね。で、ここにこれも面白いですね。なんかドリンクホルダーでシャッターがあるんですよね。何の意味があるんですかね。これ灰皿もついてますよ。小物入れには、ETC、 これオーディオのですよね。なんて言うんですかこれ。オークスっていうんですかね。 AUX ってやつです。これとパワーアウトレット、ここにもシガーがついてます。ここから電源、こっちは電源専用ですね。それで USB もついてますよ。で、スマホの充電ができますね。ただめちゃくちゃ遅いです。充電あんまり役に立たないですね。はい、いかがだったでしょうか。簡単な紹介でしたが、どんな車なのか、どんなところが弱いのかとか、だいたい分かっていただけたと思います。もし購入する際は、弱点の4つですね。ディスプレイ、ミラー、あとは雨漏り、あと何でしたっけ、あとはフロントの左からなるサスのイオンですね。これに関してはちょっと確認がなかなか厳しいと思うんですけど、他の3点は確認できると思うので、ちょっと確認してみてください。あとはもうほとんど中古車を選ぶ際にポイントを押さえておけば問題ないと思うんですけど、やっぱりタイプ R なので、走りを重視される方が購入すると思うんですね。
なので本当走ってみないとどこが悪いかなんてわからないと思います。なのでやっぱり保証がしっかりしていて、保証の対応をしてくれること、これが本当大切ですね。保証がしっかりしていても対応してくれないところって多いんですよ。なので、本当にしつこいようですけど対応がしっかりしているか、こうなるとおすすめってわけではないんですけど、一番ディーラーが無難かなという選択になるんですね。それでホンダの認定中古車って1年の保証がついているんですけど、延長保証も一応あるんですよ。この車は3年の保証がつけたんですけど、もともと1年ついてて延長保証でプラス2年、このプラス2年をつけるのに販売されてから10年11ヶ月以内の車っていう決まりがあるんですね。そうするとタイプ R ユーロってもうその時期が近づいてるんですよ。10年11ヶ月も過ぎてきている車もあるんじゃないかな。ちょっと詳しく調べてないんですけど、もうギリギリだと思うんですよ、ディーラーで買う場合。もちろん保証が長い方がいいですし、面積とかもあったりするんですけど、絶対損ではないと思うんですね。一度直してしまえば欧州で作られてると言っても日本車なので、そうそう壊れないと思うんですよ。なんで、ディーラーでの購入、中古車を購入するのを検討している方はちょっと急いだ方がいいかもしれませんね。この10年11ヶ月ってあんまり大々的に書いてないんですよね。ちっちゃく書いてあるんですよね。延長保証がつけられるのが、10年11ヶ月って普通によく読めば書いてあるんですけど、気づかない人も多いと思うので、ちょっとホンダのホームページよく読んでみてください。今回は簡単なタイプ R ユーロ、型式の FN2 の紹介でした。ブログもやっていますので、よかったら遊びに来てください。ご視聴ありがとうございました。